皆さんどうもこんにちは。アーティスト兼音楽プロデューサーの富田海人です。今日は皆さんによく質問をされます転調について話していきたいと思います。なんか曲の展開を作ったりとか雰囲気を変えたりとか、あと盛り上げるためとか J-POP だとよく出てくるんですけど、どこまで細かく話すかわかんないんですけど、なるべくわかりやすく話したいと思います。転調するってことは何かのキーがあって、その別のキーがある。そのキーとキーの関係性っていうのがあるんですよね。その説明をまずして、でその後に具体的にじゃあこのキーとこのキーだったらどういう転調の仕方があるのかなとかを例を出して最後説明していきたいと思います。鍵盤をアップにしてちょっと今日も見ていきましょう。よいしょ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 と。いきますよ。今日ね話長くなっちゃうと思うんですけど、永久保存版ということでたくさん聞いてみてください。めっちゃたくさん喋ってたんですけど、見返したら手元がピンボケしてたんでもう一回喋ります転調しやすいキーっていうのがあるんですね。それを全部ひっくるめて近親調って言ったり関係調って言ったりします。そうじゃないのを遠隔調って言ったりするんですけど、まずその近親調構成音が似ているキーについてまずは説明していこうと思います。まずこういう C メジャースケールっていうのがあるんですけど、この8鍵だけを使うメジャースケール、これの同じ音を使った単調のことを、平行調と呼びます。これです。で単調の詳しい話もまた別の動画でしようと思うんですけど、とりあえずこれが平行調です。同じ音を使ったメジャースケールとマイナースケールがあるんですね。でそれは同じ音を使ってるんで、もうセットで考えることが多いですね。例えば C メジャースケールと A マイナースケールはもうセットです。他にもじゃあこれ G メジャースケールね。ここがシャープになってるんですけど、 G だったらここですね、 E マイナー E マイナースケールっていうのがセットなんですよ。だからいろんなキーの話を今からすると思うんですけど、平行調っていうのは基本セットで覚えていきます。次に同主調っていうのがあります。同主調っていうのは C メジャーの同主調は C マイナーです。同じ主音の調、1個目の音を主音って言うんですけど、ドが主音のメジャースケールとドが主音のマイナースケール、こことここがねフラットになります。でセットで覚えなきゃいけないのは何かっていうと、 C マイナーの平行調、その上のここになります。同じここがフラットの同じ、黒鍵を持つ長調で、こういう基本的なスケールの作り方の話は以前別の動画で話してるんで、もし詳しく知りたい方はそちらを見てください。なので C メジャーの同主調が C マイナースで、それの平行調は E フラットメジャー。じゃあ A マイナーはどうかって話になるんですけど、 A マイナーはラから始まる単調、ラから始まる長調はこれです。ここがねシャープなの3つで、ちょっと頭混乱すると思うんですけど、 A メジャーの平行調はその、3度下のここなんですよ。 F シャープマイナー。どんどんこう関係調っていうのはこう広がっていくんですねそう。あと2つあります。属調と家族調っていうのがあります。属調っていうのはまずキーが C だったら5度の音を属音って言うんですね。なのでそこから始まるキーのことを属調って言います。 C から見て属調。で家族調っていうのはC から見て4度の音 F なんですけど、 F はこんな感じ。ここがフラットなんですけど、属調はシャープ1個、家族調はフラット1個で、もうほとんど構成音が同じなので転調しやすいって感じですね。逆にね G から見て C のキーっていうのは家族調になりますね。4度の音なんで。でただ F から見たら
C は族長になります。もちろん、それらにも全部平行調とか同子調とかあるんでどんどんこう広がっていくんですけど、ちょっとおまけで言うと、半音上がったり、全音上がったりする転調っていうのも、僕的には異調的な転調って呼んでるんですけど、ただこう、盛り上げるためにずらしてあげてるっていう感じなんで、それも意外とこう、多いですね、J-POP。お待たせしました。ここから具体的な転調方法について喋っていきたいと思います。具体的な転調のやり方についての話をしていくんですけど、今日は基本的な考え方、ドミナントを使って転調する方法を教えていきたいと思います。ドミナントってなんじゃらほいっていう話なんですけど、コードには役割っていうのがあって、まずドミナントの前にトニックというコードの役割があります。それは何なのかっていうと、C メジャースケールの中の1度の手話音って言うんですけど、これをトニックって言います。で、これが最も落ち着くコードなんですけど、それを導くコードっていうのがこのドミナントになります。C メジャースケールだと G のコードですね。ドミナントが来たらトニックが来るっていう音楽の超基本的な流れがあるんですけど、それを用いることで基本的な転調を作ることができます。ドミナントっていうのは基本的にメジャーコードである必要があります。というのは、なぜこのドミナントがトニックを導くかっていうと、ドミナントにおける3度の音が同音というものになってるんですね。ドの1個下。これがドに向かおうとしてる力を持っていまして、形成というものがあって、半音進行をこう促す力っていうのがあるんですね。平行調に転調するときは、それを使ってあげることで、Am スケールは Am がトニックです。ドミナントは E メジャーになります。マイナーだと、ここが同音になってないんですよね。これを半音上に上げることで、これが一度に解決しようとする力が働くので、基本的にはドミナントはメジャーコードになると。なので、転調したいキーのドミナントを持ってくればいいっていうことになるんですよ。C メジャーから A マイナーに転調したかったら、こんな感じですね。行ったり来たりできるんですよ。同主調は C メジャーだったら C マイナーになるんですけど、同主調なんで同じ主音を持つ調なんですよね。なので、ドミナントも一緒になるんですよ。C メジャーのドミナントは G。C マイナーのドミナントも G になります。だから、D マイナー、G、C っていうコード進行があったら、その最後を変えてあげるだけです。A マイナーを A メジャーに持っていきたいとしたら、A マイナースケールをこうやって転調できるんですよ。もうここから A メジャースケールです。で、A マイナースケール。こういう風に同じドミナントなんで同じ流れでトニックだけをすり替えてあげれば同主調は転調できると。あと族調家族調の話もしましょうか。C メジャースケールの族調は5度の G メジャースケールですね。G メジャーのドミナントっていうのは D に当たるんですよ。なので D をキーが C の時に持ってきてあげる。例えばよくあるのはC だったのが G に転調する。
D7、G とかも多いかな。C に戻りたいときはG7C みたいな251とか +4 とかそういう風にドミナントを使って行ったり来たりできます。ちょっと251の話はまた話が長くなりそうなんで、また別の動画にしようと思います。家族長の転調は一度のコードをセカンダリードミナントにしてあげることによって転調したりすることが多いですかね。まあ C から見てあげると、家族長は F なんで、ここがフラットになってます。で、F のドミナントっていうのは C なんですよ。で、セブンスつけると C はフラットにならなきゃいけないから、こうなりますよね。だから、C メジャースケールの時にこのコードを使えば F に行けます。例えばなんだろうな。C メジャースケール C7 F に転調。もう転調してます。戻りたかったら G7 を使う。平行調、同主調、族調、家族調みたいなやつをたくさんこう繰り返していけば遠隔調っていうところに転調しやすくなったりするんですよね。例えばですけど C メジャーから G フラットメジャーに転調したいよとこういうの遠隔調って言うんですよ。あんまりこう構成音がもう全然違うよみたいな。僕が今思ったのは、C メジャーの同主調は C マイナスで C マイナーの平行調セットなのが E フラットメジャー。じゃあ E フラットメジャーの同主調は E フラットマイナー。E フラットマイナーの平行調はG フラットメジャーみたいなちょっとやってみましょうか。これ C ですね。こうなります。これが C マイナーで、例えば E フラットメジャーに行くじゃないですか。E フラットマイナー行って G フラットメジャー行くみたいな、こう同主調平行調同主調平行調とかやっていろんなとこ行けちゃうんですよ。他に今思いついたのは、C メジャーの平行調、平行調の同主調同主調の平行調、平行調の同主調ってやったら G フラットメジャーいけるとか、家族調に転調して半音を上げるとかね。そういうので全然いけちゃうんですよ。ちょっとそういう近親調へのドミナントを使った、転調をちょっと実演して即興でね弾いてみたいと思います。すごい。C からスタートしましょう。マイナーへ転調、F メジャーへ転調しました。G メジャー転調した。シャープマイナー転調して A メジャー転調して
C メジャー戻ってくるとかね。ちょっと別のやつもやってみようかな。 C マイナー、 E フラットメジャー、 A フラットメジャー、 F マイナー、 D フラットメジャー永遠とできちゃうね。 B フラットマイナー、C フラット、C メジャーで最後終わるみたいな。ちょっと結構適当だったかもしれないけど、ここまで見てくれた方に最後切り札紹介しますね。そう、さっきちょっと出てきたかもしれないけど、SAS4 っていうのがあります。行きたいキーのドミナントの SAS4 を使うことによって結構簡単に転調できます。SAS4 っていうのは、例えば G だったらこう3度をね上にこう上げること、こういうの多いですね。 G SAS4 G C みたいな。例えば G フラットメジャーの5度はここなんで、これの SAS4 を使って C メジャーからいくと C でしょ。でこうやって転調できちゃうんですよ。そう、SAS4 ぶち込む。SAS4 ってなんかリセットする力があると思ってて、それをぶち込むことによって結構簡単に転調できますね。SAS4 みたいなのもあるかな。みたいな。簡易的に転調したい方はそちらをぜひお使いくださいませ。おめえ何言ってんだ。そんな感じで音楽理論の話すると長くなっちゃうんですけど、わからないところは他の動画で喋ってたりすると思うんで、そういうの見たりとか、あとまあいつも僕言うんですけど、わかんないことは自分で調べた方が絶対成長早いです。自分でこう調べて解決していきながら、こういう動画も補助にしてもらいながら、わかんないことはコメント欄で助け合いながらいきましょう。音楽理論が全てだとは全く思ってないので、音楽理論を使うことによっていろんなこう感情表現ができるようになったりすると思うんですけど、感情もちゃんと大切にしながら、で実際僕もそうしてるんで、そんな感じで作った曲がこの前リリースされましたので、待ったなしという曲です。またなんかこういう系の動画もどんどん出していくと思うので、ぜひ評価とチャンネル登録よろしくお願いします。じゃあまた次回の動画でお会いしましょう。バイバイ。